戻ってきてくれたね。ただいまです。写真ですか。ああ、それじゃあ君の手のとこだけ。町の写真じゃなくてですか。どうした、何を恥ずかしがっている。早く行かないとリゼさんに怒られますよ。うん、手のとこだけ、手のとこだけでいい。コーヒー豆の在庫を確認しないと。待ってくれ。うん、あまり無理強いするなよ。何を恥ずかしがっているんだ。何か行こうぜ、ジョースケよ。働いてるところを撮るの。最近趣味なんだ、いいかな。はーい。キリお、美しい手と顔をした女だ。アイスティーを4つ。お客様、店員の写真撮影はやめてください。実に可愛いよ。うちはそういう店じゃないんだけど。すまないが、これを握ってもらえると嬉しいんだが。うん、美しい。かわいい指だ。本当、手のとこだけでいい、お願い。そう言われましても。ジノ、ちょっとだけココアに協力してやったらどうだ。少しだけですよ。やった。それではレオナルド・ダ・ヴィンチのモナリザみたいに頼む。難しいこと言わないでください。すまない。そうだ、どうせなら二人並んだところを撮ってやるよ。それはいい考えだな。撮るぞ。ヒラクイーン、このクソ猫。落ち着けて。落ち着いてください。行くぞ。オーケーよ。おお、本にされた。ジアさん素敵です。でもこのアマウサワの生地小さくないか。うんうん、いいの。お店を大きくするって夢の第一歩だから、小さくても嬉しい。見て、ここに君が。え、いつの間に。うちより大きくなってるわ。今小さくても嬉しいって。ラビットハウスには取材来てもらえてません。心配することはない、誰かここに来るかもしれないじゃないか。今私たちしかお客いないけど。人が少ないところは落ち着きます。いらっしゃいます。あ、この雑誌、私のグルメレポートも載ってるんです。ほら。何してるんだこんなところで。これは。そういえばこの間買い物してる時に撮られたんだった。お、このパン屋さんってまさか私の自宅。植物の心のような人生を、そんな平穏な生活こそ私の目標だったのに。声ダメで溺れかけてるネズミみたいに絶望しているぞ。ウサギです。そういう問題じゃない。楽しい雰囲気のおかげで今日も美味しいコーヒーが飲めそうです。何？スタンド自体は見えなかったぞ。大丈夫ですか。いい椅子ですね。お店の歴史を体で感じました。まさかこれはマスターのお叱りの意思。やはりスタンド関係ないぞ。こんなオンボロなお店じゃ取材が来ないのも納得です。そんなことないわよ。このテーブルの傷一つにもお客さんとの思い出が詰まっているのよ。それココアさんがつけたやつです。このカップだってたくさんのコーヒーを注がれて。それココアさんが割ったので新調したやつです。ココア！いや、それはキラークイーンの爆弾が。綺麗に拭き取れた。今日も一日お疲れ様。もう上がっていいよ。
ご苦労様です。ああそうだ、ココア君。ん？はい。ココアさんみたいにもっと笑ったらお客さん来てくれる。こんな時忘れてはいけないのは、こんなひどい時にこそ、最悪の時にこそ、チャンスというものは訪れるという過去からの教訓だ。わしの真似事など20年早いわ。そうそう、君にプレゼントがあるんだ。何です？明日わかることだ。よし、行くぞ。わあ、ちのちゃんのおじいちゃんのことが語られてるわ。苦労してこの喫茶店建てたのね。素晴らしい。バータイムの記事でかいな。って、三姉妹って言ったの誰だ。何するんです。これで今夜もくつろいで熟睡できるな。本当にしょうがないココアさんです。かわいい。おい！